見えますかね。また満月やけど、見て、曇り。いいね。この昼間の空みたいに、そう、昼間の空みたいに見えるんですけど、結構明るいね。でしょ。明るい。薪ストーブの煙突が今ボーボーと燃えてます。煙は出てません。雲で隠れてんだよね。残念ですわ。ちょっと暑いかな。やっぱ冬は暑かんすな。最高やん。
ってよ。なった後との日も太陽みたいな。ああ、